ナッピーです。こんにちは、こんばんは。リスナーの皆様、 YouTuber の皆様、お元気ですか？ウナピーも元気ですよっていった感じでやってきますね。はい、これから暑さもピークになってきますよね。でもね、やっぱり暑いからって言ってもね、この気になる二の腕やね、ぽっこりお腹とかね、見せたくないですよね。だけどね、さりげなくなかったことにしてくれるトップス、シマパッとしてたら見つけちゃいました。はい、こちらですね、デラエミューでございますね。商品名 TRW 不白切り替え PO、 サイズが L となっております。お色は淡肌色。お値段が税込み979円のところ、はい、770円にお値下げされておりました。商品番号501-0558、素材が綿 100%、 別布部分が 04100% となっております。はい、こちらフロントのヴィンテージライクなフォトプリントのラバーシートが目を引くプルオーバーでございますね。身幅は広くたっぷりしております。丈もこんな感じでね、お腹やお尻が隠れるほどの長めの丈となっております。これは嬉しい。前身頃の首回りですね、こちらはボートネックでデコルテ部分がとっても綺麗に見えますね。こんな感じでトモ布でバイアス処理されております。お袖はたっぷりしていて、気になる二の腕は隠してくれて、なかったことにしてくれる半袖の長さ、これも嬉しい。泳ぐ感じになってますね、体がね。後ろ身頃でございますね、こちらね、こうなった感じでね、ヨークみたいな切り替えに生地が不白切り替えで、こんな感じでね、袖までつながっております。このテロテロした感じがいいですね。はい、こう軽やかに揺れるシルエットが気になるラインをカバーしてくれるわけでございますよ。全体的にね、触り心地が良くて軽やかでございますね。柔らかいし着心地は抜群だと思います。こちらね、カジュアルだけど大人女子でも着用できるデザインとサイズ感が気に入っておりますといった具合で、こちらコーディネートしてみたいと思います。はい、アウトで着用してみました。ボトムスはデニムのロングスカートですね。はい、もうね、これ薄くて着やすい、本当でね。やっぱり半袖の袖もね、結構たっぷりあるから、気になる二の腕もしっかり隠してくれつつ、余計なぽっこりお腹も目立たなくしてくれるのが嬉しいですね。このぐらい幅があるんですけど、全然目立たない感じですよね。やっぱりね、こちらのラバーのフォトプリントが目を引きますね。で、後ろの方ですね、後ろの方の生地が綿 100% なんですけれども、とってもね、薄くて風通しが良い。うん、これはちょっとヘビロテしちゃいますね。後ろもしっかりね、お尻が隠れる程度のちょうどいい丈になっております。はい、では次行ってみましょう。はい、このプリントの中の黄色をね、差し色にした黄色のレパードパンツと合わせてみました。この首周りがね、すっきりしてるんで、もうただの T シャツじゃないぞって言った感じですね。カジュアルなんだけどおしゃれな感じ。
はい、次行ってみましょう。GU のワイドデニムに T シャツを全部インして着てみました。そしてこちらのオレンジのシアシャツ、こちらは島村さんで購入したシアシャツですね。これを腰に巻いてみました。はい、次行ってみましょう。はい、ネックレスはスザンヌさんのマンテルネックレスをつけさせていただきました。スカートはクローゼットのプリーツスカートに合わせてみました。 T シャツは中にインなんですけど、少しね空気を入れた感じでふわっとした感じでインしてみました。それによって見せたくない肉感とかそういうのはねなかったことにしてくれると思いますよ。背中が一番わかると思いますよ。はいはい、こんな感じでねふわっとしてるんでね全然気にならないですよね。で、マンテルネックレスが後ろの方によいしょ垂れてるんですね。こんな感じ。そしてマンテルネックレスと一緒にさっきからつけてたんですけどね、こちら指輪もつけておりますよ。はい、それでは次行ってみましょう。はい、シーズンリーズンさんの前開きワンピースですね。そしてボトムスはクローゼットの紺のデニムでございます。このブラウスはちょっと気になるところのお腹だけボタンしてあるんですね。で、フォトプリントがちゃんと見えるようにしてあります。そしてそう、この V 字が細見え効果すると思います。はい、これでフナピーのシマパト&コーディネート終わりにしたいと思います。皆さんの何かの参考になれば嬉しゅうございます。ご視聴ありがとうございました。またよろしくお願いいたします。バイバイ、また見てね。